またすごく楽しみにしてたのよ。そうね、ピュアホイップどこ行ったのかしら。また私たちを呼んどいて待たせるなんて、もうピュアホイップったら。お待たせ、遅くなってごめんね。今日はお泊まり会、私とっても楽しみにしてきたのよ。私もよ、私も楽しみにしてたわ。よろしくね、シエルったら。今日もシエルの髪型とっても素敵ね。私シエルみたいな髪の毛になりたいな。その髪の毛の色すごく素敵よね。私ピンクのこの髪の毛ちょっと飽きちゃったんだ。シエル、その髪型交換してくれない？やだよ、だってこれが私のお気に入りの髪型なの。この黄色くてキューティクルキラキラでしょ。ロングヘアで、この髪の毛私すごく気に入ってるんだ。ごめんね。シエルったらすごく疲れていたのね。いびきをかいて先に寝ちゃってるわよ。ねえねえ、私シエルの髪どうしても欲しいわよ。寝てる間にちょっと髪の毛もらっちゃいたいんだけど、いいかな？ダメよダメよ、人のものを取るなんて。寝てる時よ、そんなことしていけないってば。だって私さっきお願いしたけど、シエル絶対嫌だって言われたんだもん。私このピンクの髪の毛本当に飽きてるの。あの黄色の髪の毛が絶対に欲しいの。いいでしょいいでしょ。賛成はできないけど、もうそこまで言うんだったら好きにしたら。シエル、ぐっすり寝ちゃってるからきっと気づかないわ。よいしょっと、よいしょっと、なんとかしてシエルの髪通ることができたわ。キューマカロン見て見て、シエルの髪ゲットしたわよ。こういうことよくないんじゃないかしら。また知らないわよ。あー、なんて可愛いのかしら。私ちょっとかぶってみるわね。ピンクのツインテール、私そろそろ飽きてたのよね。新しいものが欲しかったんだ。あー、どんな感じかな。わーい、私にすごく似合ってるわ。ピンクのお洋服だから似合うかなと思ってちょっと不安だったけど、このピンクのカチューシャと私の洋服がぴったり合ってて、すごくいい感じだわ。そうね、意外に似合っているじゃない。可愛いわよ、キュアホイップ。でもこのままシエル、このまま髪の毛がないのはかわいそうだわ。私ちょっとカツラを用意したの、これをかぶらせてみるわ。シエルにはこれで我慢してもらおうと思うの。あー、よく寝たわ。おはよう。うわー、どうして私の髪の毛キュアホイップがつけてるのよ。どういうこと？シエル、すごくあなたの髪型似合ってるわ。あなたはこれからこの髪にして、私あなたのカツラ今日からもらったから、じゃあねー、バイバーイ。どういうこと？キュアホイップ、そんな勝手が許されるわけないじゃない。私意外にその髪型似合ってるわよ。すごく似合ってる。やだわ、こんな短い髪